過半数を目標にして努力をしてきたのでありますが、党員の皆さんや関係団体、また多くの国民の皆さんのご協力をいただきましたけれども、目標を達成することができなかったことは大変申し訳なく思っています。もともと今回総選挙に臨む目標として、与党の過半数割れ、これは目標でしたので、その意味では目標が達成できたということは大きな成果だったと思います。10月28日月曜日、今日の天気は雨のち曇り。日本放送飯田浩司の OK 浩司アップ。朝6時を過ぎました。おはようございます。日本放送アナウンサーの飯田浩司です。おはようございます。日本放送アナウンサーの新業一華です。日本放送飯田浩司の OK 浩司アップ、この後8時まで生放送です。オープニング、まずは昨日の衆議院選挙、その投開票結果を受けて、自民党森山幹事長、そして立憲民主党野田代表の各々会見、記者団にね、質問に答えたという模様をお送りいたしました。自公で過半数という目標を石破総裁も掲げ、森山さんもそれをおっしゃっていたわけですけれども、結局目標は未達となったという中で、じゃ あどうするんだという話に当然これから先はなっていくだろうということ。このスタジオに届いたですね、長官各紙も与党過半数割れという紙面が各紙一面トップから展開されているというところであります。で、我々もですね、日本放送で7時半からですね、YouTube で配信番組を峯村健二さんと始めまして、これ日本シリーズの中継がありましたんで、まず YouTube で走らせてということで、そして試合は9時20分過ぎぐらいに終わったのかな、ですんで、そこから9時40分頃からですね、ラジオと同時放送で飯田浩司の OK 浩司アップ総選挙開票スペシャルを深夜1時までお送りしました。そして30分のブレイクを挟んで、深夜1時30分から先ほど5時まで、総選挙開票スペシャル国民の選択、森田浩司デスク、須田慎一郎さん、熊谷美穂アナウンサーでお届けしたということでありました。もうね、私がちょうど会社に来たぐらいの時っていうのは、特番が終わった直後ぐらい、はい、いう感じでして、森田さんにしろ須田さんにしろタフだなというね。そうですね、熊谷アナウンサーもね、本当一生懸命放送望んでましたね。熊谷さんは、このね、私の特番支援1時間の特番の中では、公明党担当ということ で、公明党本部で、石井代表にね、ラジオのイヤホンをつける耳つけという仕事があったりとかもうして、だからね、その石井さんがその後特番の一部の一番最後で落選確実っていうのが出てというね、そういった大物次々落選という感じになりましたんで、ちょっとね、この先どうなるんだと。一応は、今のところというかですね、最後の議席が確定しましたんで、各党の新しい陣容というものはまとまりましたが、自民党191、そして公明党24、2つの政党、与党を足しても233の過半数には到底届かずという形になりました。で、一方で、立憲民主党は野党第一党148議席、維新38、共産8、国民民主28、令和9、社民1、賛成党3、そして政治団体の日本保守党が3、無所属12と、いうことで確定をしたということであります。この無所属の12の中に与党系の、今回非公認で戦って受かってきたという人もいますんで、そうした人たちを合わせると、それでも与党自公では過半数にいかないと。これにちょうど国民を足すと過半数ちょぼちょぼという感じになってくるというのが、
まあこの先どうなっていくんだろうねというところなんですが、まあその辺のですね、じゃあ政党間の合唱連行、まあもうすでに昨日というか、もうちょっと前のですね、選挙期間中であっても情勢がだんだん出てきて、これはまずいなってなったあたりから、すでに始まってるんじゃないかというようなことが、まあ昨日の、特番の中でですね、政党幹部いろいろ聞いていると浮かんでくるよねと。例えば立憲民主党の野田代表が、自民党そのものと丸ごと大連立というのはありえないけれども、例えば志を同じくするような人たちが塊で別の動きを見せた時にはやぶさかではないとおっしゃったりとか、まあこれはですね、ってことは例えば誰かがですね自民党に手を突っ込んで二つに割るみたいなことがあるのかっていうね、そういう動きをそういえば90年代によくやってたなっていうのは、小沢一郎さんという方がね、野田さんのこう後ろにはおぼろげに見えてくるんじゃないかみたいなね、私はインタビューしててそんな感じのね印象を受けたりとかもしましたし、また政策ごとにパーシャル連合という形で、やるんだということ、まあそれもやぶさかではないんだというふうにね、国民民主党の玉木代表や新葉幹事長はおっしゃっていたので、まあこの先どうなるか、その辺もね、後ほど7時10分過ぎおはようニュースネットワークのゾーンでは、産経新聞メディア報道部政治担当デスク水内茂之さんに、選挙振り返って、そしてこの先どうなるというところを聞いていきたいと思っております。日本と世界の今がわかる朝のニュース番組、飯田浩司の OK 浩司アップ。選挙についてもね、いろいろメールや X いただいております。まあ、特別番組、昨日の YouTube で夜7時半からお送りした特別番組は、ハッシュタグもこの番組と全く一緒、はい、メールもそれで、お送りしましたんで、もう地続きのようにね、いろいろ応論をね、皆さん寄せていただいております。まあ、責任論であるとか、この先どうするとかね、いやー、そう、公明党も代表が落選ということ、代表だけじゃなく、副代表もということで、大和モンゴロイドさん、まあ、カッコ付きの裏金報道、まあ、政治資金収支報告書の不記載ですが、まあ、この余波ということで、どうなんだろう、交代するのだろうかな、と。まあ、前回2009年に現職の太田昭宏代表が小選挙区で落選をして、まあ、議員のバッジが外れたという時には、代表が交代したということがありましたんで、じゃあ今回はというあたりもね、もう本当各党まずは自分のところの対応もそうだし、でその上でこう多数派をどう工作していくかというのもあるしと、だから各々トップが変わったりなんかするんで、今度どこと交渉していいんだみたいな話にもね、なっていきそうだなという感じもあります。さあ、今朝のコメンテーターは二松学舎大学国際政治経済学部准教授の合六剛さんです。今週のというか今朝のね、OK 工事アップは、まあ、昨日の衆院選の結果を中心にというところなんですけれども、今週1週間は一方で特別企画が動き出します。JR 東海さんの全面協力のもと、JR 東海道新幹線開業60周年と、弊社日本放送の開局70周年のコラボ企画が実現いたしました。私飯田が1週間に渡りまして、新幹線東海道新幹線60周年、そしてリニア中央新幹線へと、題して特集をお送りしてまいります。ラインナップ、ニュースラインナップですけれども、まあこのね、特集はまず7時40分過ぎのおはように、ごめんなさい、ここだけニューススクープアップのゾーンを中心に、まあ、各曜日お送りしていくということであります。で、今日のニュースのラインナップ、まず6時50分過ぎニュース7時またぎは衆議院選挙について、まあ選挙の結果を受けてね、合六さんとともに日本の外交安全保障を考えていきたいと思います。それからこの週末にはイスラエルがイランに対して報復攻撃を行ったということでありました。中東情勢も変わってまいります。まあ、あるいはそれのね、アメリカ大統領選への影響だとかも含めて考えていきましょう。7時10分過ぎおはようニュースネットワークのゾーンは、先ほどオープニングでもお知らせをいたしました産経新聞メディア報道部政治担当デスク水内茂之さんと電話をつなぎまして、これからというところもお話しいただきます。そしてニュースプラスワンですが、日米韓3カ国が北朝鮮のロシアへの派兵に重大な懸念を表明というウクライナ情勢というところも考えてまいります。さあ、この時間最新の株と為替の情報を外為ドットコム総研研究員の中村勉さんに伝えていただきます。中村さん、よろしくお願いします。はい、外為ドットコム総研の中村です。今週もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、先週末現地25日のニューヨーク株式市場のダウ平均株価は、はい、
前の日に比べて260ドルちょうど安い、4万2114ドル40セントで取引を終えました。はい。ハイテク銘柄中心のナスダック総合指数は 103.11 ポイント上がって 18,518.60 でした、うん、円相場は前の日よりも約50銭円安ドル高の1ドル152円34銭付近で取引を終了しました、はい、東京時間には日経平均株価の下落でしたり、あとアメリカの10年債利回りの低下を受けて151円台半ばまで上昇する場面も見られました。ただ週末に衆院選を控えているということもあって、はい、円買いは一服、そして海外時間に入りますと、はい、アメリカの9月耐久財地中や10月のミシガン対消費者態度指数が予想を上回ったということで、アメリカ10年債利回りが上昇、それに伴いドルが買われたことで、円相場152円台前半まで下落しました、うんうんうん、そして、ま、昨日ですね、週末に行われました衆院選ですけれども、はい、自民公明党の獲得議席が過半数に満たなかったということで、はい、日本の政局の 不透明感が高まりまして、うん、今日はオセアニア時間から円が売られてます。円相場、現在153円を挟んだ、あたりでの値動きとなっております。なるほど。そっか、まあ、あの東京の市場に先駆けてオセアニア、シドニーだとかウェリントンだとかはすでに動いてますもんね。そうですね、はい、やっぱりこの政局の不安定さというのは円を売る動き、円安の流れになってきますか。そうですね、あとはその株がどうなるかというところですよね。株も多分今日日経平均下がると思うんですけども、はい、まあ、このところは通常であれば円安っていうのは株高要因であったりしますし、株が下落すると円安になる、円高になるんですけども、まあ、こういった政局不安とかになると、はい、まあ、株も下落して円も売られる、まあ、いわゆる日本売り、まあ、そういった形になるのではないかなと、はい、いうふうに見てます。国債も売られてトリプル安とかっていうのも考えられますか。そうですね、そういったこともあり得るかと思います。なるほど、わかりました。中村さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。ここが気になるのコーナーです。スタジオ長官各紙が入ってまいりましたが、今日はですね、各社特別輸送体制となっております。もうギリギリまで、今回の総選挙の結果を盛り込むというところで、そして各紙過半数割れというところを一面トップに持ってきています。朝日新聞、自公過半数割れ、立憲140兆国民4倍、裏金勧誘、下村氏ら28人落選。読売新聞、与党過半数割れ、立民大幅増、国民躍進、政権枠組み流動化も。毎日新聞、自公過半数割れ、立憲国民が躍進、首相と野田氏互いに政権意欲。それから産経新聞、自公大敗、過半数割れ、衆院選、立民躍進大幅増、国民は議席4倍に。そして東京新聞も、裏金自民惨敗というふうにセンセーショナル見出しですね。与党過半数割れ、立民躍進140議席超。それから日経は、自公過半数割れ、立民国民民主が躍進、与野党政権枠組み探るというふうに書いております。まあね、この辺の話、後ほど産経新聞の水内さんとおはようニュースネットワークのゾーンでつないで、お送りしようと思っております。で、もう今日はね、ほぼ衆院選一色というような紙面になってるんですけど、気になるところで、これ毎日ですね、総理の一日っていう、まあ首相同棲というやつですよ。これが載ってるんですけれども、なぜかですね、10時49分日本放送の選挙報道番組に出演って、他はですね、テレビ各社のとか、ラジオ各社のとか、インターネット番組にとか書いてあるんですが、どうしてだろうなと思ったんですけど、多分ね、1時間ごとに区切って、同じようなところに出た場合は、こうまとめるわけですよ。で、うち、多分、こう、線引きの関係で、10時台の一番お尻に確かに入ったんで、なんで10時台のラジオ局はここだけだから日本放送って書くみたいな感じだったのかなというね。各紙のこの総理同棲を見るとですね、ありがたいことに日本放送だけは名前が出てるって。いや、そんなところで一喜一憂してる場合じゃねえだろうって話なんですけどね。はい。懐かしいですね、このオルゴール。しかもね、そのスタートのところのね、カチャっていう音まで入っている。お待たせをいたしました。
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。超特急光1号新大阪行きでございますと、おそらくはそうやってスタートしていったんだろうなという、この、昭和39年に開業した東海道新幹線、その当時のオルゴールチャイム、車内チャイム鉄道唱歌オルゴールバージョンをまずはお聞きいただきました。そうなんです、新幹線は今年10月1日に開業60周年を迎えております。で、弊社は70周年とね、いうことでコラボ企画をこれからお送りしようというところなんですが、70周年でね、実は私も特番やったりなんかしまして、でそこでいろんなですね、日本放送に眠る音声素材をひっくり返したらですね、新幹線に関してってのもあったんですよ。でそこから、このね、新旧どうなったっていうのをお聞きいただこうと思います、うん、60周年を迎えた10月1日思い出してください。私は東京駅の19番ホームでこの番組のスタートを迎えておりました。10月1日コージーアップのオープニング、こんな感じです。東京駅東海道新幹線19番ホーム、今始発ののぞみ1号博多駅が警笛とともに発車していきます。1964年10月1日、同じこの東京駅から当時は超特急光1号が新大阪に向けて発車していきました。今のぞみ1号がスピードを上げていきます。東京駅19番線ホームから、あの当時と変わらない白いボディに青いライン、今も変わらず、しかし車両は大きく変わりました。団子っ鼻の 0K から今 N700S、 最大時速285キロで走るというこの新幹線車両が今東京駅を出発していきました。東京駅19番ということでですね、この東京駅19番ホーム、周りの景色というのはもう様変わりしてまして、インテリジェンスビルが立ち並ぶと、うん、昔そのね、60年前というのは、八重洲口の方というのはあんまり高いビルがなかったというね、写真も残っておりました。さあではその60年前、光1号はどういった出発をしていったのか、実はね、音源が残ってたんですよ。で、担当されたのは日本放送の檜山アナウンサーでありました。当時の様子を聞いていただきます。いよいよ東海道新幹線営業一番列車超特急光1号の発車であります。午前6時ちょうど、東京駅9番ホーム19番線をただいま発車いたします。おなじみのアイボリーホワイトにライトブルー、上品なツートンカラーの外装、どっしりした車体、ただいまドアが閉まりました。1車両が25メートルの12両編成でありますので、実に300メートルの長い列車であります。さあ、列車が動き出しました。万歳の声が季節して起こっています。新幹線光1号、みるみるマイクロフォン前を西に流れ去っていきます。いやー、檜山さんもやっぱりそのボディの色とかっていうのをね、今も変わらずでありますけれどもおっしゃっていました。そして後ろで万歳三唱が起こるというあたりがね、この日本の威信をかけてという構造物、東海道新幹線のスタートを祝っておりました。この開業60周年を迎えた新幹線、スクープアップのゾーンでも特集でお送りいたします。日本と世界の今がわかる朝のニュース番組、飯田浩司の OK 浩司アップ、市場をまたいでニュースを掘り下げてまいります。今朝のコメンテーターは二松学舎大学国際政治経済学部准教授の合六剛さんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。本当は合六さんはもういつも通りに入ってくださってたんですけど、私が東海道新幹線であまりに興奮しすぎてご紹介することも声を聞くことも全て忘れていた。失礼いたしました。申し訳ございません。もういかに新幹線が大好きかっていうのがよくわかりました。熱量をね、目の前で浴びて、ね、そう好きを仕事にしちゃいけないんだなって。いやでもまあ多くの日本人がね、新幹線大好きです。最近は外国人も新幹線すごい、評価してるんで、外国人増えてますね。その意味ではまるで日本国民あるいは外国人観光客が代弁するような熱さを感じました。フォローしていただいて、ありがとうございます。さあ、ここからですね、昨日のね、選挙の結果、そしてその政策に与える影響というところを、掘り下げていきたいと思いますので、今日よろしくお願いいたします。お願いいたします。さあ、取り上げるのはこちらのニュースです。衆議院選挙全議席が確定、自民公明与党が過半数割れ。
昨日投開票が行われた第50回衆議院選挙は全ての議席が確定し、自民公明の与党が過半数の233議席を下回りました。自民党の石破総裁は民放のテレビ番組に出演し、職責を全うするとして辞任はしない考えを示しました。自民党191、公明24、自公で215ということで、233には到底及ばずということになりました。立憲民主党が148で野党第一党となっております。維新はちょっと減らして38、国民は4倍増で28、共産8、令和9、社民1、参政党3、日本主張3、そして、無所属、まあ、これは、公認を外れた、政治資金のね、収支報告書の記載問題でという人たちも膨らまれますんで、この数字が後ほどまた、追加公認になっていって、自民党の数字がやや増えるかというところですが、まあ、それでも自公過半数には及ばずということであります。これどう見ますか？そうですね、まあ、最近のこの情勢調査見てると、結局自公で過半数が焦点ってところだったので、まあ、結果そのものに大きな驚きないですけど、はい、でもよくよく考えると、1ヶ月前思い出すとですね、はい、ちょうど総裁選がまあ自民の方でも立民の方でもあって、そうです、ね、自民としてはまあかなり多くの候補者が出て、でそれで一気にまあメディアもある種ジャックするような形でですね、はい、盛り上げて、で結果的にまあ国民に比較的人気のある石破さんを選出して、そこからまあ選挙でっていうところで、うん、この過半数っていうのを超えると思ってたからこそですね、はい、当初あの自公で過半数っていうのを目標に掲げたときに、まあ、これずっと安倍さん以来やってきたことですけど、それでもやっぱりハードル低めに設定しすぎじゃないかっていう声もあったわけですよね。そうでしたね。それが今回こういう形で1ヶ月の間に切ったっていうのは、うん、まあ、そういう意味でまあ驚きではありますよね。まあ、もともとね、石破さんが勝って、まあ、そうなると解散はもっと後なんじゃないかと。そうですよね、うん、だから僕自身があの気になるのは、やっぱりこの1年、はい、あるいは1年半2年ぐらいのですね、まあ、この自民党をめぐるさまざまな不祥事が、うん、まあ、この国民の不満につながったっていうのは大前提としてあった上で、はい、この1ヶ月の動きですよね。つまり、まあ、石破総裁首相になってからの、まあ、さまざまなこのまあ、態度姿勢の、まあ、変更であるとかですね、はい、まあ、そういったところを国民がどこまで見てですね、今回の結果につながっているの、うん、つまり短期的な要因と、まあ、中長期的な要因の、まあ、どっちが効いてたのかっていうのはですね、あの今後多分いろんな方が分析されると思うんですけれども、うん、まあ、見ていきたいなというふうに思いますよね。まあ、その辺ね、後ほどおはようニュースネットワークのゾーンで産経新聞の水内さんともつなぎますんで、まあ、政治の現場を長く見られた方にとってはどう見てるのかというのはね、うん、聞いていきたいと思います。で、まあ、これで、まあ、与党自公で過半数割れとなって、まあ、この先は政局というかね、枠組みを作れなければ基本的に政策が進まないということになっていく。どうですか、これ。ご専門の国際政治経済安全保障面で考えると、うん、やっぱりいろいろ懸念はありますか？そうですよね。やっぱりあの欧米なんかに比べると、はい、まあ、日本はまだ安定していてですね、で特に、まあ、いわゆるヨーロッパなんかで見られるようなポピュリズム政党っていうんですかね、いわゆる、まあ、大衆迎合的な政党、極端な ことを言うような政党が、まあ、そんなに影響力を持っていないっていうところで、まあ、世界からは日本比較的この10年15年っていうのは安定してるよねっていうふうに、まあ、評価されてたと思うんですけど、ここに来て突然この不透明さが増したというかですね、はい、まあ、今後どうなっていくんだ。で、とりわけこれ国際情勢の今後っていうのを考えると、ここから10年ぐらいですね、まあ、2035年までますますこの特に日本を取り巻くこの東アジアの安全保障環境って悪化していくと思うんですよね。で、これ実際に戦争が起こるとか、例えば中国や北朝鮮がことを起こすってことを、まあ、煽りたいわけじゃないんだけれども、はい、まあ、その可能性ということはずっとこの10年ぐらい、まあ、かなり専門家の間でも指摘される中で、まあ、安倍さんから岸田さんにかけてですね、まあ、日本としてずっとやってこなかった宿題というものを決めていったわけですよね。で、これ今実行に移しているフェーズなんですけれども、はい、まあ、さて、じゃあ今後こういったあの国内の状況を受けてですね、じゃあそれ実行しきれるのか、つまり宿題をやりきれるのかどうかっていうところが、やっぱり一番この見通せないというところは、その専門的な観点から見てもやっぱ不安視せざるを得ないですよね。まあ、あの平和安全法制であったりとか、まあ、あるいは安保3文書の改定で、防衛費 GDP 比 2% にまで増額をすると、まあ、特にこの防衛費に関してというのは、まあ、まだ
途中ですもんね。そうなんですよ。だからこれ2027年までに、はい、まあ、最終的にこの GDP 比 2% っていうのを、まあ、岸田政権22年末に国家安全保障戦略なんか、まあ、様々な文書等も決定したわけですけれども、結局今の今までじゃあ財源どうするんですかっていう話はみんなこう避けているわけですよね。でどっかでやっぱりこのリーダーが何かしらの覚悟を持って、まあ、防衛増税なのか国債発行なのかわからないですけど、はい、やっていかないといけない。だけれども、それには、やっぱり強いこのパワー基盤っていうんですかね。はい、この権力基盤、ね。権力基盤みたいなものが必要になってくるけど、うん、今回の状況を見ると、これ自民党ももちろんないわけですけれども、じゃあ他の政党がそこをどうしていくのかっていうのが見えてこない。はい、まあ、全体として、やっぱこの選挙の短かったのもあるかもしれないですけど、外交安全保障に関して、ほとんどやっぱりこの争点になってない、はい、まあ、議論になっていないっていうところは非常に、専門的に見たときには残念なところだったかなと思いますね。うん、まあ、全体としてね、政策の議論がなかったんじゃないかということはね、指摘はされているところでもありますし、まあ、このあたりね、どうなっていくかというところ、指示をまたいで、続いていこうと思います。衆議院選挙、自公で過半数割れ、まずは7時またぎ、このニュースでありました。この七時またぎの前半戦で、まあ、衆院選の結果を受けてという、まあ、安全保障についてのね、お話もありました。これ、まあ、今回比較第一党は自民党が取ったということで、まあ、それを中心としたまずは首班指名が行われると思いますけど、ここでいろんな政党とこう関係を持つことにおいて政策への影響、特に、まあ、立憲民主党などは、集団的自衛権一部容認は違憲だというのね、うん、話をしている、まあ、どこまで引っ張られるかにもよりますけれども、そうですね、やっぱりこの、まあ、3つ目の政党というのか、はい、これから自公、はい、プラスアルファになっていくとして、うん、このプラスアルファの政党が、まあ、今後もしかしたらキャスティングボード、まあ、その決定権みたいなところで重要な役割を果たすかもしれないというところが まさにですね、まあ、今後見通せないというところですよね。うん、でこう見通せないっていうのはこれ、まあ、ずっとこのアメリカの大統領選挙をこう見通すときに見通せないということが一番のリスクだっていうことを、まあ、いろんな専門家が指摘しているわけですけど、今後はその日本の外交、まあ、安保あるいは防衛政策においてもそういう要素がこう要素を鑑みてこう見通していかないといけないっていうところが、うん、まあ、非常に国際的にはまあ問題かなというふうに思いますよね。これね、ゴルフさん、ヨーロッパ政治もご専門の一つだと思いますけど、ドイツなんかこういう時に大連立を組んじゃったりとかしますよね。そうですね、まあ、だからそれに慣れてる国なんですよね。例えばメルケル政権の時でも大連立やっていて、で大連立の、まあ、ポジティブな面を挙げるとすると、はい、この政権の中にその野党第一党も入ることによって、ある種まあ権力の中に入るわけですから、当然のことながら様々な、例えば外交安保とかそういった情報も得られるわけですよね。はい、で、他方、まあリスクとしては、じゃあどっちが責任を取るんだっていう話になって、次の選挙の時にですね、はい、結局どっちもどっちじゃねえかという話になって、まあより極端な、政党にこう、ね、票が流れるっていう可能性もあるので、もちろんそれはいいところもあれば、問題のあるところもあるんですけれども、日本ではなかなかそういう経験がないので、うん、結局交渉ですね、連立を作る上での交渉をし慣れてない人たちがどういう形で妥協できるのかっていう、この妥協の文化っていう部分ですね。うん、で今回ヨーロッパでもフランスで総選挙が、はい、夏前にありましたけれども、でフランスなんかはまさにこういう連立交渉に慣れてない国なので、つまり大統領制がで非常に大統領が権限が強いので、はい、つまりこの連立政権の交渉のためのある種妥協の文化っていうのがないがためになかなかこう成立しなかったわけですよね。で日本の場合は、うん、どっちのその政治体制ともちょっと異なるわけですけれども、まあ、そういう意味においてはこれまで約20年ちょっとですか、この自公が、はい、この一つの枠組み塊としてやってきた、そういった時代が一つ終わって、うん、まあ、新たな局面に行く、だけれども新たな局面ではどういうことになるのかっていうのが見通せないっていう、そういう、まあ、不透明感不確実性っていうのが、うん、リスクになるのかもしれないですね。うん、さあそしてそんな中でも世の中というか世界は動いております。週末飛び込んできたこんなニュースです。イスラエルがイランへの報復攻撃を実施。
イスラエル軍は26日、今月1日にイランが行った大規模なミサイル攻撃への報復攻撃として、イランの軍事施設などの攻撃をしたと発表しました。イスラエル軍の報道官はすでに攻撃は完了したとして、イランが再び攻撃を行う過ちを犯した場合は対抗する義務があるとイランを牽制しております。ということで、まあ、大規模なね、ミサイル攻撃があった、まあ、それに対しての報復ということのようです。もう報復の連鎖みたいになってるんでしょうか。そうですね。まあ、今回のこのイスラエルによる攻撃って、直接的には今月1日に、このイランが行った大規模ミサイル攻撃への、まあ、対抗措置、まあ、報復措置という位置づけなんですけど、はい、まあ、よくよく考えてみれば、これ1ヶ月実施までに時間がかかってるんですよね。そうですね。だからすぐに報復するんじゃないか、どれぐらいでやるのかっていうことが、議論なされてたわけですけど、まあ、結果的にほぼ1ヶ月かかって、おそらく、まあ、かなりこのアメリカとの調整、あるいはまあアメリカとの対立の中でようやく、はい、これ何をターゲットにするのかっていうところも含めて、まあ、ようやく合意に至ったっていうところなんだと思いますね。で、これ軍事ターゲットの選定という意味においては、はい、これアメリカ側がかなりイスラエルに強く働きかけてたのはやっぱり石油関連施設であるとか、何よりもこの核施設の大ターゲットにするってことは、まあ、控えなさいということを言ってたわけですよね。はい、ただ、このガザの情勢を見るときには、イスラエルっていうのはもう、ほとんどこのアメリカ、バイデン政権の言うことを、この、なんていうんですか、破ってというかですね。はい、まあ、ある種独走している部分が、暴走している部分があったわけですよね。だから、今回もそういう軍事ターゲットを選定するときに、その抑制が、聞くのかっていうところがものすごく懸念されてたわけですけれども、まあ、蓋を開けてみればもちろんこの直接攻撃し合っているという状況は非常に憂慮されるんですけれども、ある種このエスカレーションコントロールをしているっていうところは言えるのかなと。つまり今回はやっぱりその石油関連施設であるとか核施設っていうものは回避してですね、はい、まあ、ミサイルを製造している基地であるとかですね、しかもなんかこうアメリカの報道によるとこのイスラエルもイランに対してもこの事前にですね、どこをこのターゲットにするよとか、どこをターゲットにしないよっていうことを事前に通知していたみたいなんですよね。なので、まあ、やっぱりこのイスラエルとしても直接的に今イランとまあ戦火を拡大して、はい、もうコントロールできないような状況を作りたくないっていうのはあると思いますし、他方イラン側もですね、まあ、被害は限定的って、はい、これ実は4月にも同じようなことがあった時ですね、この互いにミサイルなりの攻撃があった時も、イラン側はこう自分たち の被害っていうのは非常に抑えられているってことを強調してたんですけど、これだからある種こう幕引きを図りたいっていう部分があるんでしょうけれども、だけれどもなんでこの4月に続いて今回起こったかっていうと、結局、まあ、ある種特殊作戦みたいな形で、そのイランがサポートするような武装勢力のリーダーたちがこう殺されたっていうことがあったので、今回イランの攻撃もあったので、こういったことが続けば、やっぱまた数ヶ月後に同じような事態がまあ起こる可能性、ここがやっぱり懸念されるとこかなと思いますよね。まあ中東が不安定になると日本は石油もここから買ってるわけですし、なかなか一言ではいらないですよね。そうですね。だから今世界を見渡したときに、やっぱりヨーロッパで、ロシアがウクライナを侵攻し続けていて、そして中東で火が吹いている状況が続く。で、これ10年前まではこのアジアの方が先に火が吹くんじゃないかってことが懸念されてたんだけれども、結果的にはですね、はい、先にヨーロッパで火が吹いて、で、まあ、中東で、まあ、ある種火が、まあ、再燃して、で、まあ、なんとか今、この東アジアでは、戦争が、まあ、起こっていない状況だけども、さっきお話したように、まあ、非常に厳しい状況は続いていると。この時に、じゃあ、アメリカどうなるんですかっていうところで、そうですよね、ますます今後、アメリカの大統領選挙は重要ですし、じゃあ、日本がどうするんですかって言った時に、今回の選挙を受けて、不透明さが増しているということだと思います。はい。おはようニュースネットワーク。取り上げるニュースはこちらです。衆議院選挙全議席が確定、自民公明与党が過半数割れ。昨日投開票が行われた第50回衆議院選挙は全ての議席が確定し、自民公明の与党が過半数の233議席を下回りました。与党が過半数を割り込むのは民主党政権が誕生した2009年以来となります。
ということで全議席が確定しまして、各党の議席、自民191、立憲民主党148、維新38、公明24、共産8、国民民主党28、令和9、社民1、賛成1、賛成党が3、それから政治団体の日本保守党が3、無所属12と、こういう数字で確定したということであります。さあ、この時間はですね、産経新聞メディア報道部政治担当デスク、水内茂之さんと電話をつないでお話を伺ってまいります。水内さん、おはようございます。あ、どうもおはようございます。今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、議席が確定しました。大物の落選等々もありました。水内さん、どうご覧になってますか？いや、やっぱり、結構改めてですけれども、驚きですよね。昨日のですね、はい、投票している途中の出口調査のあたりからですね、はい、もう相当厳しい結果が出ていてですね、まあ、自民の中大混乱っていう形ですよね。ただですね、はい、正直言うと昨日の午後ぐらいはもう少し自民党にとって厳しい結果が出ると思ったんですよ、その出口調査を見ていると。立憲民主党の方が議席が上回るんではないかというようなデータも少しあったんですよね。そこからするともう大敗には違いないんですけれども、ギリギリのギリギリのところで少し粘ったかなという感じはするんですが、ただまあ大敗には違いないですし、十何年ぶりかに今はね、おっしゃられたように混乱の、政治が大混乱の極みになるっていうか、そういうものは間違いないと思いますけどもね。日本放送ではね、昨日特別番組をお送りしまして、水さんにもそこにもご出演いただきました。で、はい、その特番の中で、公明党の石井代表、まあ、石井さんも選挙区結局落ちてしまいましたが、伺った時にやっぱりこの2000万円の、はい、まあ、非公認候補の支部に支給をしたという問題に関して非常にこう怒りというか恨み節みたいなものを聞いたんですけど、はい、やっぱこの影響ってのはでかかったですか？やっぱりですね、今振り返るとですね、はい、これがこう決定打というか、致命傷になったなと思うんですよね。この問題が出るまではですね、はい、まあ、この時もかなり厳しいとは言われてたんですけれども、自民公明で過半数というところはギリギリいけたのではないかなというふうに、まあ、随所随所の世論調査見ててもですね、見てたんですけれども、はい、やっぱりこれが出た後にですね、どんどん、まあ、10議席、20議席単位くらいでですね、ガッとこう押されるのが、見えてきたっていうか、自公の成績がですね、音を立ててこう崩れていくような感じになったなと思うんですよね。さあ、スタジオには、国際政治学者の合六剛さんもいらっしゃいます。どうもよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今お話になったところとも関連するんですけれども、まあ、この1年、はい、1年半ですね、やっぱりこの政治と金をめぐる問題っていうのが、まあ、国民の間ではずっとこう、くすぶり続けてたと思うんですけれども、はい、今回のこの大敗というのはですね、はい、この長期的な構造的な要因なのか、あるいはこの1ヶ月の、まあ、石破政権、あるいは石破指導部のですね、このリーダーシップの問題なのか、どっちが効いてると考えられてます？僕は正直言うと、それは7-3 ぐらいで、この1ヶ月、もしくはこの半年ぐらいのまあ、そうだな、政治と金の問題がくすぶり続けていった結果っていうのが少しあるのかなと、7の方が政治と金の問題なのかなっていう感じがちょっとするんですよね。というのも、やっぱり、ちょっと正直言うと、自民党の中でもですね、この、まあ、政治家の問題よりも、この、石破さんのですね、指導力っていうか、そういうものを、まあ、疑問視するような人の方が結構多いことは多いんですけれども、ただやっぱり世の中全体としてですね、これだけは許してはいけないっていう声が結構多かったですよね、なんか。で、それにやっぱり最後までこうしきれなかったというところもありますし、で、もう一歩言うと、だからといって石破さんの責任がまるでないかっていうと、それは全然違うんでね。野党の人たちは当然政治と金の話ばっかりしか言わないわけですよ。特にこの1ヶ月もそうです。選挙戦もそうですけども。はい、それに対して、やっぱりこう、政策的にですね、まあ立憲民主党だってちゃんと
政権交代の準備ができているのかっていうか、政権を担えるだけの政策がちゃんとやれているのかっていう争点をですね、そっちに戻さなければいけなかったのに、やっぱり受け身的にその、言葉ばっかりをですね、反論するっていうか、そこの戦いだけにちょっと終始させてしまった石破さんの責任も少しあるかなとは思いますけどもね。ああ、やっぱりそのあたり、こんな、党に負けるわけにいかないとか、そういうような発言、結構相手に乗っちゃった部分がありますか？乗っちゃった部分がすごくあると思うんですよね。立憲民主党の政策を見ても、安全保障の問題とかですね、あとは僕なんか3人の子供がいるんで、少子化対策なんかすごく興味があるんですけども、すごく大きな財源がいる話をですね、出してきたりするんですけど、こういうのって本当に大丈夫なのかとかですね、よりこうちょっときちんとした政策論争の土台に戻せばですね、政治と金でパッとこうみんなですね、気持ちがそこで乗ってるところをですね、ちょっと変えられることはあったんではないかな。石破さんは昨日の夜全くこう政策論争聞いてもらえなかったとは言うんですけれども、そこを受け身になるだけではなくて、もうちょっとできることはなかったのかなっていうね、厳しいこと言うとそう思いますけども、考えてみると総裁選の時っていうのはまさに政策論争をやっていた、そういうフェーズだったはずですもんね。そうなんですよね。あの時は高市さんなり小泉さんも出てきてですけど、国の形をですね、しっかり議論してた部分があったと思うんですよね。で、あそこから衆院選の方に行けばですね、より石破さんらにとってもですね、政策っていう土台で言うと、石破さん本来話すとは強いはずなんですよ。非常にこう論客でもありますし、そういうところなんかをですね、もうちょっと攻撃的にしていくとですね、少しかもしれないけど事態は変わったかなっていう気はしますけどもね。さあ、そしてこの先であります、そうは言っても自公は215議席しかないと、過半数までだってまだまだ18議席も足らないということになってくると、これどうしていくつもりなんですか？石破さんまずですね、ご自身で辞めるつもりはまずなくてですね、ないんですね、責任を担うということだと思うんですけれども、で、森山さんも辞めないということなんです。あ、幹事長も辞めないんですか？もう辞めないということを昨日の夜ですね、はっきり言いましたよね。なんかで、ここでやっぱり責任を取るのが小泉進次郎選対委員長だけという形になるとは思うんですよね。でこれ多分ですね、今日これから臨時役員会とかいろいろあるんですけれども、その中で小泉さんだけは辞めるという手続きが進んでいくと思います。で、その上でですね、石破さんや森山さんが中心になって、この野党の中からですね、なんとか政権に上に協力してくれるところをですね、声をかけてですね、多数を維持していく工作をですね、これからっていうか、投開票のちょっと前ぐらいから、実質的にやっているっていう話を聞いておりますね。はあ、相手はどこなんですか？やっぱり一番、中心になるのは国民民主党だと思うんですよね。今回議席が4倍ぐらいになって28議席っていうところなんですけれども、自民と公、単純に言うとですね、自民と公明と国民民主を足すだけでですね、過半数をですね、10議席近く上回るんですよね。で、国民民主の方はですね、もちろん玉木さんが、連立政権には加わらないと、はっきりこう、おっしゃってはいるんですけれども、ただ僕も、昨日の昼ですね、ちょっと国民民主の関係者の人と、ちょっと電話で取材をしたりするとですね、やっぱりこう、立憲民主党に対しても、ものすごくこう、この4年間ぐらい厳しい思いを僕らはさせられてたっていう話をはっきり言うんですよね。で、政策は比較的自民党に近いところもあると。で、それをしていくと、自民党の方もですね、連立政権に加わってもらう余地はあるんではないか。もしかしたら連立ではないにしてもですね、閣外協力みたいな形でですね、政策をある程度立憲の国民民主党のものを飲むということで、加わってもらうっていうようなことを考えてるんじゃないでしょうかね。なるほど。どんなポスト用意します？もし連立に入るとなると、国民民主からするとですね、かなり高く
言い方悪いけど売ることはできるんですよね。例えば玉木さんに副総理とかですね、はい、副総理、なるほど、なんかこういうクラスのものをですね、でかい小さいものだけではなくてやるみたいなこともあるんじゃないでしょうかね、はい、なるほど、わかりました。いや、水内さん、朝日からどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。また引き続きよろしくお願いします。産経新聞メディア報道部政治担当ディスク、水内茂之さんとつなぎました。続いてニュースプラスワン、取り上げるのはこちらです。日米韓3カ国が北朝鮮のロシアへの派兵に重大な懸念を表明。日本、アメリカ、韓国の安全保障担当の高官は25日、アメリカ・ワシントンで会談し、北朝鮮の兵士がロシアに派遣され、ウクライナとの戦闘に投入される可能性があるとして、重大な懸念を表明しました。日本からは秋葉国家安全保障局長が参加、アメリカはカービー大統領補佐官、サリバン、安全保障担当大統領補佐官、韓国はシンウォンシク国家安保室長と、まあ、これ、まあ、ある意味事務方のプロ同士という形なんでしょうか。そうですね、まあ、日米韓で当然北朝鮮の問題についてこれまでも話してきましたし、まあ、今回新しい動きを受けて、はい、まあ、こういう形で懸念を表明したということだと思います。で、今日、10月28日月曜日ヨーロッパ時間で、韓国側が、はい、ヨーロッパにですね、まあ、訪問団というか、この代表団を送ってですね、ブリュッセルにある NATO と、あとはヨーロッパ連合 EU で、はい、この北朝鮮派兵をめぐってですね、まあ、情報をこうブリーフするっていう会議が開かれるんですね。で、まあ、いずれも大使級だと思うんですけど、まあ、NATO の方は大使級で、行われるんですけれども、そこではですね、その、最近この NATO 側が、このインド太平洋アジアのパートナーとして位置づけている韓国以外にも、日本、オーストラリア、はい、ニュージーランド、これらの3つの国も招待してですね、まあ、NATO の加盟国プラス、まあ、4カ国ですね、が揃ったところで、この韓国側の情報を提供するということみたいです。なので、まあ、すでにですね、アメリカも、そして、まあ、NATO 側もですね、はい、新聞報道なんかを通じて、この北朝鮮のロシア派兵っていうのは証拠としては確認しているということなんですけれども、まあ、今後どういうふうにですね、まあ、声明をまず出すのかということと同時に、あとはどういう対処をするのかですよね。で、結局、このロシアへの派兵っていうところと、これを戦闘地域のウクライナに派兵っていうのでは、また、多分、NATO 側としては一個こうクッションを置くと思うんですよね。はい、で、今見られているのが、この夏にウクライナ側が逆侵攻したですね、ロシア側のクルスク、ここにこの北朝鮮の兵士が送られるんじゃないかというふうに言われているわけですけれども、いよいよ北朝鮮兵士が一番今戦闘が激しいウクライナの東部に派遣されたときに、はい、じゃあ果たして、この NATO として、米欧としてどう対応するのかっていうのは、非常に試される場面が来るんだろうというふうに思いますね。今までは兵器を、まあ、送るのが主で、まあ、兵器のオペレーター的な人員は入っているのかもしれないと言われてましたけど、これ歩兵が入るってことになるとまた別ですもんね。そうですね、まあ、だから北朝鮮からすると、まあ、もしこの戦闘部隊、はい、まあ、そのための歩兵が入っていくのが、まあ、事実だとすればですね、はい、まあ、やっぱりこの実戦経験を積んでいないので、やっぱ訓練させたいというところもあるでしょうし、何よりもやっぱり今回のロシア・ウクライナ戦争っていうのは非常に古臭いですね。第一次世界大戦の時のような塹壕戦をやりつつですね、他方でこの手段としてはドローンが、かなり大活躍していたりというようなところで、この新しい戦争の形態、こういったものをまあ戦場で、まあ、実戦を通して学ぶっていうことが、はい、やっぱり北朝鮮としてはメリットと感じてるんだと思うんですね。で、そうなると今度は韓国が、それがこの朝鮮半島に生かされるんじゃないかということで、今ものすごく懸念を示していることからですね、まあ、ウクライナに続いてこの情報というものをまあ国際社会に向けて開示してきたのが韓国っていうのは、まあ、そういう懸念の表れだと思いますし、ますますこの NATO 側との関係っていうんですかね、まあ、この
10年、まあ5年ぐらいですね、日本と NATO の関係強化というのはもちろん日本では報道されてきましたけれども、うん、ここに来てですね、やっぱり韓国とヨーロッパ、韓国と NATO の安全保障協力っていうのも、まあ一気に進む可能性があるかなというふうに思いますね。先週あたりの報道では、韓国も、まあ、軍人たちをこう、ある程度、まあ、軍事顧問団なのか、感染部官なのか送るんだという話が、うん、で、しかもその人たちが、その北朝鮮の兵士の捕虜になった人への尋問も行うというようなね、話も出てますよね。やっぱりそういう意味で、はい、この戦争始まって以来、このヨーロッパの安全保障と、このアジア、インド太平洋の安全保障っていうのは不可分だっていうことが、はい、まあ、日米欧の、この、まあ、さまざまな声明で確認されてきたわけですけど、ちょっと意味合いが変わってきて、それまではやっぱり連動性だったんですよね。つまりあっちで起こってることがこっちにもやっぱり影響するし、はい、今後こっちで起こるかもしれないことがヨーロッパにも影響するから互いに関心持って協力しますよねっていうような、うん、ある種このロジックだったんですけど、こういう形になるとですね、もう本当に密に直接に、はい、この両方の戦域っていうのが、うん、関連するようになっているということで、まさに日本なんかはまだ当事者感ないかもしれないですけれども、はい、韓国なんていうのはやっぱりそれでかなり懸念が高まっていると思いますし、だからこそですね、うん、ユン大統領はこれまでやっぱりこの戦闘地域にこの直接的な、はい、武器支援っていうのは控えてきたわけですけれども、まあそれを再検討するみたいな。で、他方北朝鮮側からすると、うん、ある種ロシアに恩を売ることによってですね、はい、こう自分の後ろにロシアという国がいるんだということを示しながら、うん、ややこの冒険的な行動っていうのをこの韓国に対して、まあ、行いかねない。だから最近この南北をつなぐようなこの道路なんかを爆破したりしているっていうのは、はい、まあ、ね、うん、まあ、これまでの延長というふうにももちろん見れることはできるわけですけれども、はい、同時になんていうんですかね、こう自信を持っているというんですかね、うん、いざという時にはバックに、プーチンがロシアがいるんだっていうところを示しながらですね、うん、まあ、圧力をかけてきているというような状況なんで、本当に文字通り、はい、連関し合、連動し合ってるっていう感じになってきて、非常に日本としても、うん、やっぱり深刻にこの事態を見ていかないといけないかなと思います。うん、A ニュースプラスワン、日米韓3カ国、北朝鮮のロシア派兵重大な懸念表明というニュースでありました。この後は羽田美智子さん登場、いってらっしゃいをお送りいたします。今週のテーマは紅茶です。今また鉄道消火のオルゴールがね、流れてまいりました。6時半頃にもお伝えいたしましたが、今週の OK 工事アップは JR 東海さん全面協力のもと、東海道新幹線開業60周年と日本放送開局70周年のコラボ企画が実現いたしました。今週1週間、この60周年を迎えた東海道新幹線、そしてその先に待つリニア中央新幹線を特集してお送りいたします。郷六さん、この新幹線というのはどうですか？そうですね。まあ、私、大阪出身なので、ね、やっぱりこう、上京してきてから、帰省するときに、使ったりします。うん、はい、で、ちょうど、2003年に、この品川駅が開業したときに、はい、TOKIO の歌に変更した。アンビシャスジャパン。そう、僕ずっと B アンビシャスやと思ってましたけど。はい、そう思ってました、僕も。そう。アンビシャスジャパンですね。やっぱこの印象が強くて、うん、で、最近ちょっと乗ってなかったので、歌が変更されたのを実際には聞いてないんですけど、やっぱり私の世代からすると、はい、このアンビシャスジャパンで、この関西との間を行き来したっていう、そんな思い出ですよね。てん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 って言って、今日も始まるんですよね。そうですね。だから2003年っていうと、今から21年前なので、はい、そう、21年前なんですよ。ティーンエイジャーの私が、おー、ゴールさん、ティーンエイジャー。そうですよ。さっき40周年、そして日本放送は？日本放送が、ごめんなさい、60周年で日本放送70周年。うん、で、新幹線開業が60周年ですよね。そうそう、で、私今年40周年なので、おー、なるほど。生誕。
そうだ、もう20年前ですよね。ねえ、そうだ、私2003年はまさに就職活動を行っている最中だったんで、この東海道新幹線を使って東阪、あれ東名、名古屋大阪とはなんか福岡だいろんなところ行ったのに、使った覚えがありますけれども、まあ本当60年でね、大変な数の人たちを運んできたという東海道新幹線でありますが、開業したのは1964年、昭和39年のことでありました。まあちょうどね、東京オリンピックの直前に開業したということになりましたが、それまで在来線で6時間半かかっていた東京大阪間の移動が、東京新大阪4時間に短縮されたと、いうことで、まあ当時だから、あの超特急ひかりっていう一番早い列車でも4時間かかったんですよね。それが今は最短2時間21分まで短縮をしたということであります。で、あのもともとこれ、いやいや、鉄道ファンの方々とかちょっと知ってる人はもうね、ご存知だと思いますけれども、戦争中1939年に弾丸列車計画という、高速鉄道構想というものがあって、これは東京と下関の間を9時間で結ぶという計画でありました。で、これ計画だけではなくって、実際に構造物も少しトンネル掘ったりとかをしていたということで、その計画がですね、在来線のレール幅よりももっと広い標準機と呼ばれる、これはヨーロッパのね、ちょうどスタンダードゲージっていう風に呼ばれるもので、ありますが、あの当時、まあ、朝鮮半島から大陸に向かって走っていく、まあ、南満州鉄道なんかは同じ1435ミリの標準機を使っていたんですが、それを国内でも走らそうと、こういう計画でもあったわけであります。で、まあ、戦争で工事は中断、頓挫したわけですけれども、その後、終戦から高度経済成長で、そこで、輸送力逼迫の折、東海道新幹線という構想が具現化し始めるということであります。ただその当時っていうのは、実はアメリカではもう鉄道の時代は終わったというふうに言われていて、自動車と、そして都市間輸送は航空機を使えばいいじゃないかと、こういうことになっていて、いや、今更鉄道かよと、こういうのが、じゃあこれヨーロッパでも鉄道じゃなくて自動車なんじゃないのというのが言われていた時代なんですが、日本では、この、新幹線計画というもの、当時の岸信介内閣が1958年の12月に閣議決定をしまして、都市間輸送、日本は鉄道であるんだということになったわけであります。で、59年着工、そして64年に開業、着工から5年5ヶ月で開業に至ったということでありました。で、まあその後ね、この東京新大阪間は徐々にスピードアップをして、しばらく3時間10分で結ぶという時代が、国鉄時代は長く続いておりました。で、最高速度220キロ、そして、JR 東海になってからは270キロ、285キロとスピードアップをしていったと、いうことであります。まあこのね、1960年代、ある意味戦後の坂の上の雲を掴もうという人たちが、努力を重ねてきたとこういうものであったんですけれども、まあこの時代っていうのはね、この日本の周りというのも実はいろいろ動いてたんですよね。そうですよね。1964年と、まあ、国際政治学者あるいは国際政治史の研究者が聞くと、やっぱり、はい、この中国の核保有のタイミングなんですよね。なるほど。まさにこの新幹線が開通して、はい、その後オリンピックが開かれてる、ま、最中に中国が、実験に成功したということ で、はい、でそこからまさに60年というところでね、やっぱりこの中国の核能力っていうのも増強していて、さて今後どうなるのかっていうところが、まさにアメリカなんかを中心に今議論が進んでいるところですけれども、さっきも話あったように、ね、これから10年、はい、まさにアメリカの、国防省の報告書なんか言ってるところは、2035年までに、はい、中国が持つ核っていうのが、まあ、やっぱ3倍ぐらいになって1500発ぐらいになってきた時に、さあどうなるかっていう、この10年、ここから先10年が安全保障上の非常に重要な、まあ間っていうんですかね、ピリオドっていうところで、はい、まあ、日本今回こういう選挙なので、さてどうなるか、不透明性をこう拭えるかっていうところは重要になるかなと思いますよね。これね、無理やりのように感じるかもしれないんですけど、鉄道に引き伸ばして考えたときに、実は戦争中の弾丸列車計画っていうのもトンネル主体だったんですよ、うん、なぜかというと、海からの艦砲射撃だとか空襲に対して、うん、トンネルを通すんであれば大丈夫だ
というのが当時の構想としてあったと。リニア中央新幹線はその 86% が地下あるいは山の中のトンネルであるというのが、これね、ひょっとすると今後のこの10年の国際政治の情勢とかを考えたときにどうなんだっていうのも一つ頭の中の考慮に入れるべきなのかなと今ちょっと。脆弱性が低下するってことですね。ねえ、強靭性が増すということ、まあ、あとやっぱりヨーロッパなんかでは環境問題の観点から、はい、やっぱ鉄道シフトみたいなところ、特に若い人たちを中心に起こってますよね。飛び恥なんて言ってね。そうですよね。飛行機恥だ。はい。だからそういう意味では、この日本の新幹線も世界に打って出てほしいですし、ちょうど戦争が始まって、1年後にウクライナの元、はい、議会の外交委員長とかシンクタンカーが日本来た時に、はい、東京広島間乗ったみたいなんですけど、やっぱり感激してて、で東京広島とウクライナの首都キーウからですね、はい、そこの占領されているクリミアまでほぼ同じなんですって。あ、そうなんですか。でこの新幹線にイラ痛く関心を寄せてですね、復興の暁にはこの新幹線を導入して勝利計列車と名付けたいみたいなことを日本記者クラブで話してましたけれども、なるほど、やっぱ外国人にとっても非常に魅力的な乗り物なんだと思いますよね。まずは今日はこの東海道新幹線の歴史というところから、まあ、この先プロローグとしてお届けをいたしました。今週1週間このね、ゾーンを中心として、東海道新幹線開業60周年、日本放送開局70周年コラボ企画をお送りしてまいります。ということでぜひ明日以降もお聞きいただければと思います。